付け合う路地から追い寄せ合うブロック一つでルールも違うぜヘイトもクライブのキャラケチャップ振りかけが合うThe boy of man and townがぶりつけよガントス俺が最後のロックンロール敵の牙を見たいかガントスヘイトガントス振り弾けろ解散と生きたまま焼かれろよ We got those, we got those そうさお前をさらに来たぜ凶悪な路上にかかれる最後がお見合いさポリスがシンプルでも38のブリッドは遠くに発信されてるぜ俺のために届くのはいつだ地上最後のロケンローピンボーウィザード死なないヘイズガンドスヘイズガンドス手なずけられやしないさ指を食われちまうぜ We got those, we got those どうだい犬の餌になるか俺の餌になるかこの目の傷を見ろ本当にの代価お前はいつだってギリギリのとこで逃げちまうから自由にはなれない最高のロックンロール敵の牙を見たいかヘイズガンドヘイズガンド狂い続けろデザンド生きたまま焼か